だいま各地で水災事案が発生した模様です。大型台風の影響で活発化した前線に伴い、都内各所では強い雨が降り続いています。それに伴い、各地で道路冠水や住宅への浸水危険が発生しました。河川モニターからの情報もあり、多摩市においては多摩市長から出場命令が出され、河川や被害の発生状況を調べるため監視警戒隊が出場してまいりました。多摩市では局地的な被害の発生する恐れがあるため、災害対策本部を設置し、被害状況の確認のため監視パトロール隊の出場を派遣し、多摩市災害対策本部及び多摩消防署に対して非常に危険な状況であるとの状況報告がありました。
災害現場に到着した消防署消防団の指揮者が現状指揮本部訓練救助活動多摩水防式多摩救助多摩救急特命出場多摩市一宮1049番地土砂崩れにより住宅が倒壊し逃げ遅れがあるとのこと。終わり。10時30分から訓練終了報告を行いますので